こんにちは、KY8 の野田です。西田です。最後の、函館の重賞札幌ミサイステークス、はい、まあ、調教を、まあ、ピックアップして触れていきたいと思います。そうですね、まずじゃあオールステーカーでいきたいと思うんですけれども、ね、前回から馬がね相当パワーアップしたような印象が受けますね。まあ、前回もすでにねいい馬だなと思ってたんですけど、さらにね身が締まってパワーアップした感じで、まあ、今週も楽々先着してね、フットワークも素晴らしいですしね、うん、まあ、これはもうかなり期待できるような状態にあるんじゃないかなと思いますね。じゃあ次に当選シルエット。はい、当選シルエットはね、時計全体はね地味だったんですけどね、スピード感もすごくありましたし、あの体全体を使った走りで状態はすごく良くなっているような感じがしました。本来ね使ってあのすごい上向いてるなという印象を受けました。じゃあ次に野田さん、ハイアレートお願いします。ハイアレート、ラスト一ハードもね、まあちょっと時計、まあちょっとね遅くなっちゃったところはあるんですけど、ね、あのまあ軽く一周した後に行ってるものでね、運動量は豊富ですしね、まあデビュー戦はね、あの福島ということで生では見てないんですけれども、まあ当時よりはまあ一回使ったことで馬体が締まったんじゃないかなという印象を受けますね。フットワークは最後までね、集中して低姿勢ですし、まあね確実に上向いてるんじゃないかなと思います。次が藤沢厩舎、バウンスシャッセ。バウンスシャッセはね、まあ、15、15含めて、ね、乗り込み、あの前走時から本当に入念に乗り込まれていますしね、今週は、まあ、最後芝で追い切ったんですけど、ちょっと頭、高いようなところはあるんですけどね、気合をすごく表に出して、闘争心、まあ、すごく見受けられる走りでしたし、最後もね、あの力強く手足伸ばして走っていたんで、この馬自身もね、上積みっていうのはすごい十分見込めると思います。体もだいぶ締まってきた印象を受けました。じゃあ次の田さん、ピオネロとレッドリエですね。芝でね、この2頭合わせたんですけど、まあ、ピオネロはね、まあ、デビュー戦はちょっと華奢な印象を受けたんですけど、なんかまあパワーアップしてるなっていう感じはありますね。なんか腹回りがしっかりして、まあ、最後まで重厚感ある走りと、まあ、このまま多分馬場が悪化しても苦にしないタイプかなと思いますね。対するレッドリベール、外からねあっという間にスッと追いついてきたんですけど、もうかなかなかねすがるフットワークでね、反応もいいですね。まあ、ただ馬場悪化してステーキね、血統はステイゴールドなんですけど、フットワークが素晴らしくね軽いんで、その割がどうかなってなるんですけど、まあこの2頭がね状態はねすごく良さそうに映りますね。最後に2連勝中、マイネルフロスト、はい、お願いします。マイネルフロストね、前回もここで追い切った時すごくいい動きしてたんですけどね、まあ、今回も、3頭合わせの外から本当余力も出した感じでね、抜き去る時もすごい回転が速かったですし、1回使って体も本当に引き締まってきて、さらに良くなっている印象を受けました。まあ、今ところは僕はこのまま褒めするつもりにしてます。函館からは以上です。以上です。